終わった。全然半分でいい。いただきます。いただきます。おいしい。エビ食べた。水が650です。あ、結構そうなんだ。レッツゴー。はい。ソースいらないんだよ。はい。一応持ってきて。つけたいんですけど。全力頑張って。ちょっと背中しこんないで。怒った。あ、いいよいいよいいよ。全然いいよ。オッケーオッケーオッケー。とりあえず一旦中止。で、タコいきます。残った？後でこれ福今。はい。あ、また落ちた。生姜。一応紅生姜ね。全部手で一応入れない。ネギ入れます。いこう。入れる？あ、ごめんなさい。これ。熱いよね。あ、味は悪くなった。めっちゃうまい。もうほんとソースいらない。うまっ。行ってみよう。どうした？覚えますか？嘘？本当？ここ巻きなさい。どう？よいしょ、生の。パパがやりました。これは美味しいやつだよ。火が弱いね。
これ食べながら帰る？